やつくだちダイエットは明日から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 今日疲れてるし寝てないし今週仕事頑張ったし天気悪いし気圧低いし膝も痛いし戦で禁止テレビが悪いネットが悪い政治が悪いお前が悪いもっとひどいやつ全然いるし本気出せばすぐだし